首に僕は街角で声を聞いた。それはあの日の君がつぶやいた遠いさよなら。今より若くて不器用な二人だったね。いくつかの季節の角を曲がり、僕から離れた風よ。巡り合い紡ぎ綴れおる日々を生きてゆく。振り返るたびに思い出は優しく背中を押してくれるから、月の街角へ。